って味付いてないから、じゃあこんなのが2000円する。ケトル。それはサイズ共通なの？いや、ある。何種類かあるけど、これはこのケトルに合うやつ。漏れてる。ちょっと漏れます。テラス席、アップルパイ。お父さんが言ってたやつか。そう。これ私ももう入れてるよ。あ、入れてんの？行くかじゃあ。アップルパイ。アヒージョ食うか。おつまみになってけど大丈夫かな。朝6時ぐらいだけど。だからすげえニンニクだけど。ネギも焼くこれ。いいか。ヨーグルトか。
動いてしまったみたいです。もうもういいんじゃない？これはいいよ。はい。ここにもう行くよ。いい？出した方がいいかな。できる。あと。分厚いからな。そうなんだよね。寝かした方がいいんだ。寝かそうかこれ。いいか。それ見ますよ。ちょっといます。これ切る。これ切った方がいい。どうなの？いくよ。切ってみようか。ほら。どう？早い。ちょっと赤いいいね。赤い？ちょっと戻そうか。めっちゃローストビーフみたいになってる。じゃあこれで。やっぱ分厚いからこれでもう一回焼いた方がいいね。これで。めっちゃうまいじゃん。肉がいい肉だね。
タンロース。これを食べちゃおうか。ビニールが飛んでいく。虫もついてた。虫がついてた。それでいい。変なちっちゃいミミズみたいなのがついてたけど、一緒に焼かれました。さようなら。うん。横長メッシュ焚き火台ってやつ。同梱物。ステッカー、取扱説明書、専用袋。黒いやつ。中は水門を作ってるメーカーさんなんで、結構頑丈な感じですよ。これメッシュパッド。メッシュしっかりしてますね。これメッシュ系のね、焚き火台とかいくつか持ってますけど、断然しっかりしてる。部品はこの2つ、こうなってたのを開いただけ。こんだけ引っ掛けるだけだ。めっちゃ簡単ですね。このメッシュシートはね、交換可能みたいですね。なかなか綺麗ですよね。この片方が空いてるので、ここから薪が入れれると。それで、ノリノリライフさんの製品なので、スライドごとくがそのまま使えるってことで、乗せて使えますね。ちょうど同じサイズ。外した方がいいのかな。外せばよりぴったり入りますね。ちょっと残しといて火の手当てもできるな。